米海軍の最新型空母には最大75機の航空機や戦闘機が搭載されていますが、もし巨大な暴風雨で全て海に墜落してしまったら大変な大惨事です。このような大型事故を防ぐためにタイダウンチェーンという特殊固定装置が必須的に活用されます。戦闘機下部の専用リングを空母の甲板にあるリングに接続して機体を確実に固定するシステムです。この車輪の前後には特殊なブロックを配置し、機体の前後の動きをさらに制限します。そしてまずは先端センサーシステムが搭載されているので、数多くの嵐の中でも最適で安全な航路を探しながら移動するそうです。